はい、今回はですね、新型タントで中間の X、 まあ一番人気だと思うんですけどね、最上級が X ターボで中間が X でベーシックが L で肉の方ですね、146万3400円の方を3つ持っていきます。でボディカラーが9色あるんですけど、今回は白にしときます。やっぱり赤の方がいいですね。でメーカーオプションが、あ、標準車の標準グレードに関しては右側がパワースライドドアのメーカーオプションがあるんですね。左側に関しても標準で確かパワースライドドアだったと思いますけど、まあこれはつけといた方がいいですね。でおすすめディーラーオプション、エアロパック、アルミホイール、かっこいいですね。14インチ、重たそうでちょっと燃費は下がるでしょうけど。でカジュアルガーニッシュパック、あ、こっちはホワイトですね。でこっちがクロスメッキで、盗難防止つけといて、エッジモール、このホイールが一番かっこいいですね。55,000、色違いもあって、このミラクルオートステップっていうのはもうちょっと安かったらよかったんですけどね、23万ってなってきたら本当につける人って言ったら限られてくるでしょうね。まあ前回も言いましたけど、ご高齢の親御さんとか後席に乗るときとか助手席に乗るときとか重宝すると思うんですけど、ちょっと高いですよね。でその他ディーラーオプション、ドアガーニッシュ、ガーニッシュ系って別に傷防止とかではなくて見た目重視のパーツ類ですよね。まあスポイラーもそうなんですけど、空力抵抗とか燃費悪化にもつながるんで、あまりなるべくならつけない方がいいですね。ドアミラーカバー、フォグランプメッキ、今回はこれをつけときます。42,000、まあホグ付きで42,000、あーまあまあしますね。でも他のオプションは特につけなくて、ドアエッジモール、プロテクション、カーボン調今回つけときます。こっちの方が傷防止してくれそうな感じがしますね。まあ色は違うだけでしょうけど。で、バイザー、今回高い方つけときます。で、エンブレムセット、今回は金の方を選択しておきます。で、マットガードは今回はなしにして、こんなホイールもあるんですね。92,000円。先ほどに比べたら倍近くしますけど。で、あとはフレームセット関係ですね。ボルトとか、盗難防止用で。で、ネット。これ、ルーフに積むやつですかね。で、メーカーオプション。まあ、前高が高い車なんで、トイハウスするときちょっと身長低い方だったら苦労するでしょうね。で、メーカーオプション。コンフォーターブルパックってこれ、前回見積もった廉価の L ではなかったオプションですね。これメーカーオプション。あ、これはつけといた方がいいですね。ヒートシーターでテーブル付き、あ、縦列駐車ではなくて簡易駐車支援システム、これも標準車だったらメーカーオプションで付けるんですね。で他はディーラーオプション、今回はブルーのイルミネーション付けときます。シートカバーも標準グレードだったファブリックなんで、こういったレザー調のシートカバーは見た目が良くていいんですけどね。
で、その他ディールオプション。カーペットマット。ここら辺はまあ同じなんで、スルーしてって、本革巻き。革巻きステアリングって別にそこまで必要かって言ったら別にそうでもないですけどね。まあグリップしやすい、握りやすいとか、そういったのは、あとは滑り止め関係にもなっていいんですけど、まあウレタンで十分ですね。スタートボタンカバー。ああ、これいいですね。テンション上がりますね。あ、ブルーの方がいいんで、こちらの方選択して、で、他は特に、インナーハンドル。あ、これつけないとメッキじゃないんですね。つけといて。パワーウィンドスイッチパネル。あ、下へずらしてしまった。どっからや。その他ディールオプション。もう下の方でしたからね。ここからですね。スカッフプレートもつけときます。7900円って言うたら安いですね。で、他はマット安い方つけといて、ウェザーマットの方を今回つけときます。で、他は、ギアステップマットって珍しいですけど、イルミネーションさっきつけたんで、ラケッチルームランプ、あ、別オプションなんですね。同時付けできない。で、他は特にいらなくて、ナビ。今回はセットのやつをつけたいんで、結構しますね。種類も多くて、どれがいいのかわからないんで、ここら辺はディーラーの営業の方の方が詳しいんで、相談した方がいいですね。同時付けできないというのが多いのがちょっと、あ、押してしまった。これ押してしまった。一番上にも押されていくんですよ、これ。この風に。かなり見積もりにくいですね、これ。単体でつけた方がいいですね。セットになってるやつだったら、なぜか同時付けできないって表示されるんで。車載機つけといて、ドアレコもつけといて、で、ここら辺はスピーカー類なんで、いらないですね。もう今回はナビをつけなくて、あえて、こっちはオーディオ関係の DVD と USB、あ、これも同時付けできない。同時付けできないの多いですね。もう最悪なしでもいいんですけど。これは見積もりにくい、かなり。もう同一芸できないんだったらもう押せないようにしてほしいんですけどね。押せるようになってるんで余計見積もりにくいんですよね。9インチ。まあ、ハイにしときます。で、下の方に行って、メーカーオプション他になくて、ディーラーオプション。まあ、特につけたいのなくて、その他ディーラーオプション。プーさんのキーカバー。昨日見積もった段階ではキーカバーの選択しなかったんですけど、つけるようになってますね。アシストグリップ。ここら辺 Amazon で10分の1の値段で入るんで、スルーしてって。あ、結構キーケースの種類多くていいですね。Amazon でも同じの売ってますけど、まあこういったのがありますといった感じで、3つもいけっか。まあ標準車の標準グレードの X なんですけど、200万超えてきました。まあめちゃくちゃディーラーオプション、メーカーオプションつけたわけではないんですけど、結構しますね。車両本体が146万3400円、まあ税込みの値段で、メーカーオプションが16万2000円、
で、リードオプションが374,471円。これ選択したオプションが表示されないのがちょっと不親切なんですけど。で、諸経費はこんな感じですね。いいですね、自動車税ゼロっていうのは。値引きで言えば、まあ、最低でも5万9000円値引いてくれて、まあ、頑張って10万ぐらい値引いてほしいですね。はい、ってことで今回は新型タントの標準グレードの X について見積もってみたでした。